皆さんこんにちは。今日はシビライゼーション7をプレイします。8年ぶりの新作らしいですね。おめでとうございます。シブ6とシブ5は未プレイであり、シブ4モットを遊んでいた身としては、今作はとても新鮮な気持ちで楽しめました。録画時点での知識量は、電撃オンラインさん配信の視聴、開発者日記の確認、チュートリアルを含めた投資プレイ1回のみです。また、バージョン 1.01 パッチ1時点のものとなります。ご了承ください。アーリーアクセス時のものであり、視聴タイミング次第ではガラッと変化しているかもなので、エンタメとしてご覧ください。早速開始していきましょう。指導者はクセルクセス1世です。古代から開始します。文明は相性がいいペルシア。設定ですが、難易度は少し上げました。総督では全然敵が攻めてこず、ぬるかったんですよね。彼らは世界の各地より集いてその力を差し出し、同じ旗のもとに進軍するであろう。これこそペルシアの力と栄光の具現化だ。さて、周辺の資源は象牙が2つ、大理石が1つですね。遺産に対するボーナスしかなくて微妙ですが、立地ガチャする難易度でもないので続行します。首都を建ててから BGM が鳴り始めるの、好きな演出です。文明の産声が上がった瞬間ですね。初期ユニットですが、石膏を選びました。技術ツリーは、青銅器を目指して陶磁器から進めます。今回は習熟という選択肢もあるんで、戦略の幅が広がりましたね。最初に思ったのは、至って当たり前ですが変化点が多いなぁでした。都市も半径3マスまで有効ですし、労働者もいないし。お菓子の小屋は続投でしたが、どちらを取るんですか？早く解禁したい社会制度があるため、文化を取ります。さっきの話ですが、文化ポイントは都市圏関連ではなく、技術ツリーに対する研究ポイントみたいな位置づけになりましたね。文化爆弾がなくなった反面、研究との対比によって理解されやすくなった印象を受けました。鉄と石膏が見えますね。第2都市はあそこが良さそうです。それと、友好的な都市国家の石膏がいますね。近くにあるのでしょうかね。探索していきましょう。その後付近を探索したところ、まあまあ近くにありました。政府の選択ですが、ユニット生産加速目当てで先生を取りました。社会政策は文化力目当てでカリスマ的指導者にしてます。文化、そして戦闘を重視ですね。その通りです。言うタイミングがありませんでしたが、今回は軍事勝利を目指しています。今作は宇宙勝利が楽に見えるんですよね。初回プレイ時は経済勝利を進めていたはずが、後から着手したはずの宇宙勝利で終わったんで、全然宣戦布告されず、ただ内省するだけの平和な世界でした。そのため2回目となる今プレイでは戦争したいです。飢えてます。まだ敵らしい敵に会っていないので、もう少しお待ちください。それからしばらくして、हम अशोक ही संसार के मध्य बिंदु के एगो महान राजा और एगो महान पापी。 いやー、やっと会えました。とりあえず中指立てておきますね。友好的や中立を取るのが無難なんですが。いやいや、これちゃんと理由があるんです。今作は敵対的な状態で宣戦布告しないとペナルティーがあるんですよ。初めから攻め滅ぼす予定の国と仲良くすると、関係悪化までの時間がもったいないじゃないですか。それはそうとして国境を越えさせてください。お願いします。ああ、虫が良すぎるんだよな。
第2都市建造のために開拓者を送り込んだところには戦士が待ち構えてました。4ならこんな強引に都市を作っても即攻め込まれて終了でしたね。今回は都市ではなく町なんですが、それは一旦置いてお金でユニットを即生産できるのが非常に強く感じました。生産を早めて翌ターンに完了ではなく、お金を支払った瞬間に生産しちゃいます。なので戦士を購入すればいいやと思っていたんですが、そもそも表示されていませんでしたね。お金が足りない？町の建造直後は不可能？よくわかりませんね。アドバイスにもご丁寧に警告されていますよ。まだまだ理解できてないです。今作は町や都市そのものに HP があるんで助かりました。戦士を即生産、防衛につかせます。また無償で獲得した司令官も向かわせます。文化ポイントを優先的に獲得していたのは規律という社会制度で司令官を解禁するためでした。昇格イニシアチブも大変有効な代物であり、レベルアップ時に優先取得したいものですが、最初から持ってます。一般ユニットには経験値の概念がなく、司令官ユニットのみになったんですよね。ええ、なので司令官のいる場で極力戦闘してレベルアップしたいですね。戦闘の描写もさすがにリアルですね。敵が吹き飛んでいきました。ひとまず安全になりましたね。しかし敵対的な都市国家が近くにあるかもしれません。またゆくゆくはアショーカと戦います。その時にも前線基地になるので備えましょう。Ego Octavianus Augustus Caesar, humilis primus civis, et princeps orbis terrarum. はい、じゃあ関係あれ？影響力ないじゃないですか。誠に遺憾ですが中立的な挨拶をしましょう。その後しばらくしてもう一文明と接触しました。そなたが来ることは骨の占いによれば知っておった。今回卑弥呼が指導者というのは斬新でしたね。開発陣で一体どんな会話がされたんですかね。社内プレゼンでもしたんでしょうか。海外でも知名度があるんでしょうか。世界史に詳しくない私でも知っている有名人たちの中にいるのはなんかすごいですね。ともかくこれで大陸にいる指導者には会えたと思います。内政をし研究をし都市を広げて戦争の準備をしていましたが先手を打たれました。के पथ हुए पथई जेकरा पर ना चले के हम शपथ ले ली है बाकी हमनी यहाँ ही आई。おとなしい AI ばかりと思っていたので意外です。これは何です？影響力を使用して戦の大義は我にありができます。指示は常に優勢を保っておく方がいいですね。ユニット戦闘力に直結します。敵との地理状況はどうなってますか？アショーカと最も近いのは第2の町です。ですがさらに近いのは友好的な都市国家アルナです。彼らは彼らで戦ってくれてますね。共に戦ってくれて頼りになりますね。私たちは防衛に回り敵ユニットを迎撃、その後は逆進行しましょう。敵を私たちの領内から掃討し、アルナを助けに行っているところです。その途中でクエストが発生しました。これって内容を見る限りペルシア限定のクエストみたいですね。敵ユニットが運よくいないと達成不可能なんですよね。難易度高いなと思いました。歩兵ユニットならまだしも騎兵ユニットって古代で出るんですかね。もう来るの？
Alia jacta est. 2正面作戦頑張ってください。カエサルさん、あなたに対しては別に普通の態度だったでしょうに。我々の存在自体が世界の危機と感じ取ったのかもですよ。軍事勝利を目指している以上、あれを開発することになるので、その認識は正しいかもしれませんが、いいでしょう。向こうから居住地を渡してくれるというなら喜んでいただきます。カエサルは我々から見て大陸下側にいそうですね。ちょうど第3の町を建設していました。ここでユニットを購入し、部隊を揃えましょうか。社会制度解禁で見えにくいですが、アルナを取り戻しました。互いに何ができるかありがたくで興味を私たちの国に組み込みましょう。こっちはまだ比較的優勢ですが、問題はカエサル戦です。敵軍ユニットが3体は見えてますよ。遠隔攻撃可能な弓兵で一方的に削ります。と思ったんですが、車線が通ってないのでこのターンは攻撃できませんでした。仕方ないので戦士で近接戦を仕掛けましょうか。今作はこういったあれと違和感を感じる点が多く、まだ荒削りな印象を受けますね。今後何年もアップデートが続くことで、より完成度の高いものになっていくのでしょう。もしくはモッド待ちでしょうかね。で、アショーカの居住地を落とすためにユニットを詰め込んでいたのですが、相手が泣きを入れてきました。いくらなんでも早すぎでは。数ユニットと司令官しか蹴散らしていませんが、予想以上にアルナが頑張っていたのかもですね。相手の提案ですが拒否します。売っちゃいに行ってどこでしょうかね。僻地をもらっても邪魔なだけですし。これでしたらタクシラの方が守りやすいですね。もう少しだけユニットを壊滅させ、司令官の経験値稼ぎをしてからは。儀式の準備はできた。今すぐ始めよ。3正面作戦頑張ってください。難易度1個上げただけなんですけどね。こんなに好戦的になるものなんですか？大して戦力差もないのに初手中指を立ててきたからみんなブチ切れたのでは。まあいいでしょう。視聴者の皆さんには申し訳ないですが、アショーカとさっさと和平します。売られた喧嘩でしたが、終わってみればこちらが大きく得をしましたね。で、これは何です？レガシーパスといって、このゲームの勝利に最も関連が深いものです。シブシリーズの勝利条件って軍事勝利や文化勝利など様々なものがありましたが、今回は4つです。文化、軍事、科学、経済ですね。勝利条件が直接絡むのは近代フェーズです。ですが、それ以前のフェーズでも最後まで達成すると、次のフェーズで特別な選択肢が出て有利にことを運べます。4つすべてを最後までやりきるというのはできるんですかね。ゲーム速度を一番遅くしたら可能なんじゃないですか？まあ、1個が現実的じゃないかなと思いますが。では、次の戦のためにタクシラに軍を送り込みましょうね。問題はこっちですね。皆さん、右手に見えますのは卑弥呼の居住地です。カエサルの居住地が見えない以上、迂闊に軍を動かせないですね。敵戦力はそれほど脅威ではないため対処できそうですが、早めに彼らの居住地を見つけたいところです。では、今回はここまでとします。古代ですが、まだ 40% くらいなんですね。そうなんですよね。次回は古代編完結までいけたらいいなと思ってます。それでは改めて、最後までご視聴ありがとうございました。